辻用水は、見沼大用水生園のうち、埼玉県川口市大浅、小谷城元西福寺前分水口から、埼玉市南区の旧、中仙道までの用水六間である。元西福寺前分水口では下流に向かい、左側の水門側に通常は、すべての水か流下するが、直進すると、辻用水となる。 東北線から国道17号にかけては、旧入間川流路跡の湿地帯内縁に改作されている。かつては、旧中線道までが、見沼大用水土地改良区の管理であったが、公園整備の試しに移管された。今でも、元西福寺前分水口までと新層用水は、見沼大用水土地改良区の管轄である。元西福寺前分水口辻用水は、旧 中山道までであるが、笹目川が改削されると、下流に向けて排水用の水路が作られた。1970年代までは直線的なものであったが、宅地開発により現在の流路となった。田んぼがあった時代には、田植えの時は、見沼大用水生園の大量の水が、西福寺前分水口と辻用水に流れ、 その他の季節は少量の水が見沼大洋水生園から新層洋水に流れ、ベルビ武蔵野の前で京浜東北線を渡る川が二つに分流して、一つは辻洋水との合流部から辻洋水の下流に流れ、もう一つは辻洋水を逆流して、西福寺前分水口から見沼大洋水生園と共に新層洋水に合流していた。そのため辻洋水は、 ある程度の清流が一年中保たれていたが、ベルビー武蔵野の前で、京浜東北線を渡ったところで川が下水に流れるようになったため、辻用水は田植えの約1ヶ月を除き、汚水が溜まっているようになった。その数年後に、六辻浸水公園に整備された。六辻水辺公園辻用水と笹目川の合流点。ありがとうございます。